結論からお伝えします。今の暗号資産市場は急騰直前でも暴落直前でもありません。本当の正体は静かにしかし本気で仕込まれている初期のフェーズです。価格だけを見ていると動かない、勢いがない、終わったのでは、そんな声が聞こえてくる局面です。ですが、今週のニュースを一つの流れでつなげていくと、全く違う景色が見えてきます。こんにちは。ビットレード X 認定パートナーの桜井です。AI を使った次世代投資ができるビットレード X。このビットレード X の事業説明ウェビナーを定期的に開催しています。今週は月曜日と金曜日に行う予定です。概要欄に詳細を記載していますので、興味のある方はぜひ一度聞いてみてください。スライドの画像は5万ドル投資した場合の1日の収益になります。5万ドル投資をすると1日のリターンは約250ドルになるので、1日の収益としては約3万8000円となる感じです。月収に換算したら約110万円ですね。不労所得として月収100万円を超えてくるので、割といいのではないかなと思います。いいなと思われる方はぜひ一度ウェビナーに来られてみてください。今日は12月8日から13日までの暗号資産ニュースを整理しながら、今市場で実際に何が起きているのか、そしてこのフェーズで個人投資家はどう考えるべきなのか、これをお話ししていきます。ではまず今の市場の違和感、ここから整理していきましょう。ビットコインは9万ドル前後で足踏み、利下げがあっても10万ドルを一気に超えるような動きはない。アルトコインやミームコインはじわじわと下落。この状況だけを見ると元気のない相場、これに見えるのは自然です。しかし重要なのは価格そのものではありません。価格の裏側で誰がどんな時間軸で動いているのかというところになります。今週の市場は短期トレーダーの声は大きい一方で、長期マネーはとても静かに動いています。このズレこそが今の相場を分かりにくくしている正体なんです。12月8日、最初の重要な変化がありました。ビットコイン ETF がそれまでの流出基調から流入へと反転しました。さらに注目すべきは、ビットコインをショートする ETF から資金が流出している点です。これが一体何を意味するのか。短期的に下がると見ていた弱気勢が静かにポジションを畳み始めたということになります。ETF は年金基金や機関投資家など長期で動くお金が入りやすい窓口です。そこに資金が戻ってきた。これは価格よりも先に資金の向きが変わり始めたサインだと考えられます。そして今週最も誤解されやすかったのが XRP です。資金流入は続いている。ETF 関連の動きも出ている。それなのに価格は2ドル前後でほぼ横ばい。多くの人が人気がないから上がらない。もう終わった通貨なのでは、そう感じたかもしれません。ですが、ここで一度立ち止まってみてください。暗号資産の世界では、一番動いていない資産ほど裏側で準備が進んでいるというケースは決して珍しくはないんです。そして今、XRP の裏側では何が起きているのか、ラップド XRP によってイーサリアムやソラナなど他のチェーンとの接続が進んでいます。それを支えるのが機関投資家向けの規制準拠カストディ HEX トラストです。さらにリップル社は決済、保管、発行、法定通貨との交換までエンドツーエンドで提供できる体制を整えています。決定的なのはアメリカの銀行規制当局 OCC によるナショナルトラスト銀行の承認です。これはつまり XRP が今値上がりを狙う商品ではなくって金融システムの部品として整備されているということになります。価格が派手に動かないのは期待されていないからではないんです。規制と実需を優先しているからこそ動かない。これが意外と知られてない事実なんです。12月10日から11日にかけてビットコインは一時的に9万ドルを割り込みました。FRB の利下げ後のパウエル議長の発言、株式市場特に AI 関連株の弱さ、そして過剰レバレッジの整理、これらが重なり短期的にリスクオフへ傾いたのが
下落の正体です。重要なのは構造が崩れたわけではないという点です。その証拠にオプション市場では2025年末から2026年にかけての13万ドル、18万ドルといった水準のコールが増えています。短期で下がっても中長期で上がると見ている資金はむしろ今静かに仕込みを進めているんです。一方でアルトコイン、ミームコインは厳しい状況です。ここで重要なのは全てが否定されているわけではないということになります。今起きているのは選別なんです。語れるストーリーがない、実需がない、役割が曖昧、こうした資産から真っ先に資金が抜けています。逆にビットコインのように価値保存の役割が明確なもの、インフラとして使われ始めているもの、接続性や実需が拡張されているプロジェクト、派手さはなくてもこうした領域には資金が残っています。そういったことを踏まえてここまでを整理します。今の相場は暴落でもバブルでもありません。価格は動かない、流動性も少ない、しかし構造は崩れていない、選別と準備のフェーズなんです。先に整っているのは規制、インフラ、実需、価格は最後に動きます。このフェーズで大切なのは毎日の値動きに振り回されないということになります。価格ではなく、どの資産がどんな役割を担おうとしているのか、ここを見る。焦らず、煽らず、時間軸を伸ばして考える。それができた人っていうのが次の流れをつかむんじゃないかなと思います。ちなみに、こうした動かない相場では感情が揺れやすくなります。僕自身は裁量とは別に AI が淡々と運用する仕組みも併用しています。概要欄に載せているビットレード X は信頼性を重視した設計で短期の判断に頼らない選択肢として使っています。定期的にビットレード X の説明ウェビナーを行っています。今週は月曜と金曜に予定していますので、詳細は概要欄をご確認ください。相場はいつも分かりやすい形でチャンスをくれるわけではないんです。むしろ静かな時ほど本質が見えます。これからも煽らず怖がらせず一緒に皆さんと考えるスタンスでお話をしていきたいと思います。一緒に着実に資産を育てていきましょう。はい、本日の内容は以上です。今後も暗号資産の海外での最新情報をお届けしますので、ぜひ暗号資産情報が気になる方はチャンネル登録をお願いします。そして今日の動画の内容が参考になったと思われたら、高評価の方もよろしくお願いいたします。では最後に重要な点をお伝えしておきます。暗号資産の投資には価格変動のリスクが伴います。特に短期間で大きな価格の上下が起こることがあります。したがって投資を行う際にはしっかりとリサーチを行い、ご自身のリスク許容度を確認した上で判断をするということが大切になります。投資は自己責任で行うものであり、他の人の意見や情報に左右されず、ご自身で納得してから行うようにしましょう。この動画はあくまで情報提供を目的としていますので、最終的な投資判断はご自身で行っていただくようよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございました。